はい、玉川習字教室の玉川雄吾です。はい、今日はですね、日本習字漢字部7月号からですね、臨書教書課題、こちら9世紀冷戦名をですね書いて、そして説明をしていきます。はい、読み方なんですが、円形金を流していたりてはというふうに読みます。はい、今月の課題はですね、この、おいて、炎、炎ですね、そして、け、こちらがですね、縦長に構えられるようになっていますので、他の文字のですね、大きさにですね、注意して書いていくといいと思います。バランスをですね、バランスを取っていきましょう。はい。そして、6文字ですので、縦、横ですね、それぞれで、よくですね、大きさを見て書いていきましょう。はい、それでは一文字ずつですね、説明をしていきます。はい、至るですね、まずここスペース余白をですね取っていきます。で、ここの資質は深くですね。はい、基本的にですね、旧世紀は資質は深いんですが、そういったところをですね意識して書いていきます。はい、そして、おいてですね。おいては、この払う方向にですね、注意していきましょう。で、ここ最後のですね、この点ですね。この最終角の2点はですね、弱くならないように意識して書いていきます。はい、そして炎ですね。はい、この2つの左払いですね。ここは立てて、途中まで立ててですね、運筆をしていきます。で、最後、ここ右払いがですね、長く見えるようにですね、一つ目の日のですね、字幅を押さえていきます。ここですね。で、左右に余白、特に右側にですね、余白を取っていくというようなですね、書き方になります。はい、K ですね。K は間隔に気をつけていきます。ここ。余白ですね。余白は等しく見えるように取っていきます。はい。そして流れる。流れるも、この払い、この縦、直線的にいく、ここの深い資質、ここも深い資質、そこに気をつけていくということと、この最後、右にですね、ここ、最終角は跳ねずに軽く止めます。で、その際にですね、ここの余白がですね、取れるよう、ここもそうですね、取れるように意識して書いていきましょう。この皮のですね、2画目、上と下ですね、ここに余白を作っていきます。そして、金。この払いですね。はい、直線的に払っていきます。はい、で、炎とですね、この隣り合わせになるので、そこのですね、字のですね、大きさをですね、ちょっと意識していくというところを含めてですね、ちょっと縦長にいきましょう。はい、それではですね、早速書きながら説明をしていきます。はい、それではまず至るですね、1画目。はい、横角はそんな長くしません。こう、はい、2画目は1画目に接しない。2画目、深い資質、そして右上がり。はい、で、3画目、4画目ですね。2画目とこの間ですね、広くいきます。で、縦画。はい、横画。直線的にね、だんだん太く。こうですね。
はい、次置いてですね、右上がり、はい、縦角は上長いですね。でも長すぎるとバランスが取れなくなるので、ちょっとそこはですね微妙に調整しましょう。右角に接していきます。で小さく貼ります。はい、で左払い、脂質ここの辺りから、そして左に、はい、そしてちょっと下行きます。でこうですね、はい、次はちょっと横に行くような感じで、こうですかね。はい、点ですね、弱くならないようにしっかりと書いていきます。で次も、ですね、はい、次は炎です。はい、右払いを長く見せたいので縦はですね、ちょっと左にちょっと脂質をしていきましょうか。縦に右上がりですね、ここ、左側立てて、右上がり見えるのに書いていきましょうかね。次、そしてここも立てていきます。はい、右払いは右に、払いは長く、はい、炎です。次は K、 はい、横角感に気をつけていきます。内側に、はい、横角を細く、ここはちょっと払うようにして、ここは、長くですね。
ちらに、はい、ここ押さえて、左に出ます。はい、立て、これは下から上に行く感じで溶筆鉛筆をします。OK ですね。水に流れる。押さえて、こう。で、ここを取って。で、押さえて。ですね。はい。流れるは作りの一画目の点は書きません。はい、ここ長くありません。さっきの至ると同じようなですね。気持ちいいですね。押さえて、立て、で、左払い、ちょっと下です。最後はここ止めます。はい、ここですね。ここですね。直線的に長く、いいあれ、直線的に長くないです。最後の骨格だんだん太くしていきますね。はい、このようにして書いていきます。はい、九星球連線面ですね。字形は縦長に構えるところが特徴になりますけども、そういったところをですね意識するということと、時間がですね窮屈にならないように心がけてですね書いていただければと思います。はい、今日は以上です。